いけないと思う。怒られるし。山登りの時にしたくなった時ないんだよ。あ、そうなの。あいつダメだよ。すごい。落ち着いたんだかなんだかわかんないけど。もうすぐに買えよ。パーツがいろいろあってやっこのサイズの焚き火台使うの初めてだわ。ぱり。あ、本当？キャンプ場でキャンプしてもピコグリルぐらいしか使ったことない。ああ。五徳も作んないの。そうそうそう。3周年。3年経っちゃったよ。結婚して3年。そう。すごい。ちょっと待って。それ最高じゃない？うん。キャンプの楽しみ料理だよね。間違いない。来るんだろうなと思ってたから俺はマジであえて外したんだよ。あ、そうなの？うん。さすが知ってんじゃん。
大体ウインナーだからな、みんな。ウインナーかぶりしたら確かにお互いのウインナー交換会始まっちゃうからさ面白くはないね。もう確かに。違うよ、そういうのでもね、休みの日とか俺うんしたっけだろう今年も行った？今年行った行った？馬君に会いたいって言ってたなマジで？いや、嬉しい。にさ、フィールドツールズルーデンスを出すんだかさ髪切ってるやん今日は皆さん、お集まりいただき誠にありがとうございま生で聞けて嬉しいっす。す。それでは乾杯。はい。ありがとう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 ありがとううまっうまい。
食べる？あざっす。超うまいねこのパン。